ケーネ帝国、連中まで出てきやがったか。南さんお願い。なんとかビーム。ペネトレーターガン。私をただの戦闘銃だと思うなよ。すでに貴様は我が術中にある。貴様の運命は決まっている。直撃した。ダイナゼノンを援護する。そこだ、行け。少しは腕が立つようだな。戦闘する獣を放っておけるかよ。そこか。このままで済むと思うなよ。モビルスーツ、人間どもの兵器など、貴様の運命は決まっている。デスティニーについてこられるものか。十三、大作、千鶴、小助、準備はいいな。はい。アトミックマーダー。私の想定を上回るか。自慢のパワーを見せることなく朽ちるがいい。滅せよ。くそ、熱くなってきたぜ。戦えライディン。ミサイル。貴様、地獄への扉を自ら開けたぞ。ムーの守護神、ここで滅びるがいい。バラバラになるがいい。しまった、避け損なっちまったんだ。ここから一歩も進めると思うなよ、戦闘銃。これでどうだ。燃え尽きろ、ブレストバーン。
マジンガーブレード。
てめえにお見舞いするのはこいつだ。テストトルネー相手にとってそこはないわ。勝負だ。死ねい。俺とすることが油断しちまったぜ。地球人をなめるなよ。フリーレーザー。この程度の傷など戦えライディン。ゴーッドゴーこれで終わりだ。死ねい。まだまだ。いい攻撃だったぞアキラ。グレートの嵐を受けてみろ。うわ勝負だガルーダ。超エネルギー竜巻。超エネルギースピン。ここは俺と相棒の出番だな。死神の姿を拝ませてやる。まだまだ終わらないぜ。こいつでとどめだ。実力の差がありすぎるって残酷よね。死神が怖くて悪霊勝負はやってられないのよ。この命刈り取ってやるわ。よっとっとっと。実
自慢じゃねえが逃げるのは得意なんでね。悪霊はさっさと退治する。一点に集中させる。力任せの攻撃に当たるなんて。感じる。あの忍者あっちの船と同じね。殺戮ショーの始まりよ。それそれそれ。焦りは己を滅ぼすことになる。やるしかないんだ。正面から来る。なんとかビーム。ペネトレーターガン。調子に乗ってくれちゃって。力勝負なんて下品な真似はしたくないけど、ほらやけどじゃ済まないわよ。南さん大丈夫？なんとか。ダイナゼノンを援護する。ここで決めてみせる。調子に乗ってくれちゃって。戦闘銃の親玉か。相手になってやる。この今は骨身で染みたわ。光の戦士が将軍にかなうわけないのよ。魂まで残さず燃え尽きなさい。そんな攻撃。悪いが地獄行きに付き合ってもらうぜ。バトルショットカッター。切り刻んでやら。許さない。絶対に呪ってやるから。指定の住民にとってゲッターは天敵なのよ。風に散ってちょうだい。死ね。死ぬのよ。死になさい。悪いな。俺の悪も頑丈にできてんだ。マニュアルパワーオン。ジェットブーメラン。本物が調子に乗って。闇の力が神秘の力を塗りつぶす。風に散ってちょうだい。
死ぬぞよ。死になさい。くそ、もうダメなのかライディーン。覚悟しろ戦闘銃。マジンガーブレードぶった切ってやるぜ。踏ん張りどころね。偉大な勇者もここで朽ち果てるのよ。派手に散ってちょうだい。死ね。死ぬぞよ。死になさい。中途半端な攻撃はやめておき。魔人の皇帝だなんておこがましい。派手に散ってちょうだい。